ていただきありがとうございます。今日は日曜日のお昼ちょうど12時なので、お買い物から帰ってきたので作り置きを作っていこうと思います。というわけでクッキングスタート。まずはグラノーラから作っていくので必要な材料を紹介したいと思います。まずは必要なのはオートミール、これは業スーで売ってるオートミールになります。とナッツ、お好きなナッツ何でもいいのと、あとドライフルーツ、今回はレーズンも入れます。ドライフルーツも何でも OK です。とシナモンとチョコレート 50g、 1枚でもたくさんでも大丈夫です、甘いのが好きな人は。と蜂蜜と油は、私はココナッツオイルを使うんやけど、米油でも大丈夫ですし、オリーブオイルでもできひんことはないけど、オリーブオイルを使うとちょっとだけオリーブオイルの香りが残るかもしれません。とお塩とお砂糖を使います。油は先にちょっと使う分レンチンして溶かしちゃいます。で焼いていきます。次はバレンタイン仕様のベーグルを作っていこうと思います。というわけで作っていきたいと思います。まずは生地はいつも通り250円だけど、ココアパウダーを入れるので 15g 入れるので 10g マイナスでしょうか、240でしょう、240g 粉を入れます。よいしょ。ここにココアパウダーを 15g 入れます。できるかな、お、入れちゃった、お、なんか変な形した。その通りお砂糖が 10g、お塩が 4g で、ドライイーストが3、ちょうどや、イーストは 3g入れます。ただお水を160入れます。ここはベーグル初挑戦。あ、すごい、もうすごいチョコレートの香りです。綺麗な色になってくれたらいいけど、出るのかな、色が。よし、こんな感じでちょっと練っていきます。したらこの生地を発酵させるので、この大きなタッパーに移して30度ぐらいで、30分ぐらいかな、1時発酵させます。はい、OK です。オーラが焼けました。うんうん、焼けてる焼けてる。そしたらここにさっき切ったチョコを入れて、もしあのチョコがこのなんていうのかな、形ゴロゴロしたやつで炊きたかったら、冷えてから一緒に混ぜるでいいと思います。いきます。いい感じで全体的にチョコでコーティングされるように混ぜていきます。チョコはすぐに溶けます、グラノーラがまだ熱いので。よいしょ、どんどん多分茶色くなってくる。 OK、 じゃあこれで冷やしたいと思います。おお、
すごい、ココアパウダー水分をものすごく持っているかも、うん、何が？あんは何か出てきました？全然考えてください。よし、落ち着ける感じにして一個一個生地をまん丸に感じにしていきます。完璧にマスターしたで、この針をつけるやつ。おお、すごい。これをするとパンの表面がめちゃめちゃつるんとすることに気づいた。で、芋を伸ばします。そしたらここにどれぐらいかな、ホワイトチョコをのせて、片方を潰して、でくるっと巻き込む。かわいい。でここにつなぎ目をくっつけて焼ける。はい、これで完成です。じゃあ形が作れたので、これはまた30分30度ぐらいで予熱していきます。予熱じゃなかった、発酵だ。さよなら。今は大学芋とさつまいもサラダにするので2つ使います。ここにこれぐらいに、指1本と同じぐらいの分厚さに6本切っていきます。というわけでお芋は先に置きます。まずは人参は1ミリぐらいの分厚さに切って、輪切りにしたらこれを細く切っていきます。レンコンは薄めに、まずは輪切りにして、レンコンを切れたらこれは半分、半月に切ります。ごぼうも人参と同じく同じぐらいのサイズで細切りにしていきます。で、全部使っちゃおう。これをお水入れて、盆栽サラダの材料はこれで OK です。ごま油をまずは入れて、ごぼう、れんこん、そして人参を入れます。あ、もう完璧に冷えたレンコンサラダにひじきとマヨネーズを入れて、先に火を通すことがこの盆栽サラダが美味しくなるポイントでございます。こちらで完成です。これでベーグルチーズを焼いていきます。じゃじゃん、これは農家さんの直売所で売っていた小松菜がなんとこれで100円です。で、買ったのでこれを使ってお揚げとおひたしを作っていこうと思います。これで一回入れます。じゃあ冷蔵庫に残ってたお揚げもおひたし用に切っていきます。お揚げに1回お湯をかけます。ホラベーグルはこんな感じで焼けました。めちゃパンパンや、中は重い。
美味しそう。完成です。この小松菜のおひたしのやつを作ろうか。これはめんつゆと本だしだけで味付けは OK。というわけで、お揚げと小松菜の柚子おひたし完成です。ちょっと次、さつまいもが湯がけたのでチーズサラダと大学芋を作っていこうと思うけど、お醤油を小さじ1と水を小さじ1、粉チーズですね。こちらの粉チーズと黒胡椒をちょっといきます。はい、チーズサラダの完成です。お酢を入れます。麺になってきたら鶏肉を入れて、全体的に絡めます。よし、じゃあ次はこのふやかしたわかめときな粉とカニカマを使って酢の物を作ります。これもわかめも水を切ります。あー、次行きたい。とカニカマが先々週から残ってるので使っちゃおう。うん、いい香り。あとはお酢と合わせて、簡単なのに体にもいいって美味しい。完成です。というわけで、今日の作り置きはこれで完成です。まず一つ目が手作りのチョコグラノーラ。これはヨーグルトとかあと牛乳とかと一緒に朝ごはんで食べます。とバレンタインデー用のチョコ、ホワイトチョコココアベーグル。チョコがいろんなところから出てきてしまったが、すごく美味しそうに焼けたので成功。これは冷凍してお弁当用に使う大学芋で、これはご飯とか、まあ、お弁当にも入れるけど食べる白菜は、こちらが根菜サラダ、これはきゅうりとわかめとカニカマの酢の物と、さつまいものチーズサラダと柚子の皮をちょぴっと入れた、これは小松菜とお揚げのおひたしと、普通のサンドイッチとか、あとはサラダにも食べれるキャベツの千切りです。はい、というわけで今日の作り置きは以上になります。まだ次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。